ご視聴ありがとうございます。純愛チャンネルの純です。当チャンネルの人気のジャンルのご当地カツ丼特集、今回は埼玉県秩父地方の名物カツ丼、わらじカツ丼の特集をお送りさせていただきます。わらじカツ丼とは、わらじのような大きなカツが乗ったカツ丼のこと。この動画では発祥のお店と言われる小鹿野町にあるお店をはじめ、秩父市内の人気店などいろいろと紹介させていただきます。概要欄には紹介したお店のインデックスも記載しておきますので、時間がない方や見返したい方は活用してくれると嬉しいです。では前置きはこれくらいにして紹介に移りますね。まず最初はわらじカツ丼発祥のお店、小鹿野町にある安田屋を紹介させていただきます。大正5年に創業したというこちら、お店の隣が駐車場になっていますが、小鹿野町には所々に町営の無料駐車場が用意されています。この安田屋の近くにもありますので、満車の際はそちらを利用して訪問しましょう。メニューはわらじカツ丼のみ。デフォルトはカツが2枚乗ったものですが、他に1枚だけ乗ったものと3枚乗ったものがあります。わらじというくらいですから、両足分というのを意識して2枚乗ったデフォルトのカツ丼を注文。構成はご飯の上に大きなカツが2枚乗っただけというシンプルなもの。冬場などには期間限定で味噌汁がサービスされることがありますが、基本ついてくるのは漬物のみ。このままでは食べにくいので、1枚蓋の上に対比させていただきましょう。使われているお肉はロース肉とのこと。わらじカツ丼はわらじと呼ばれるだけあって、1枚が大きいのが特徴なので、基本的にカットされてはいませんが、噛み切れるくらいの厚みと柔らかさでしたよ。かけられているのは天丼のつゆにも似た甘辛いタレ。ジャンルとしてはタレカツ丼の仲間ですね。ラードで揚げられているというカツはジューシー、そしてタレだけでもご飯が進む美味しさを合わせ持っています。2枚のカツはなんとなく脂身のつき方や食感が異なるように感じました。飽きないように微妙に部位を変えているのかもしれませんね。ご飯にもしっかりタレがかかっているので、小食の方なら1枚で十分楽しめると思います。そのご飯がなくなり次第終了なので、訪問するのは早めがおすすめですよ。ごちそうさま。以上、わらじカツ丼発祥のお店、安田屋小鹿野本店の紹介でした。安田屋は秩父市内にものれん分けされた秩父店があります。ネット等には日野田店と紹介されていることも多いのですが、看板に秩父店と書かれていますので、秩父店と呼ばせていただきますね。小鹿野本店とのメニューの違いは、3枚入りのわらじカツ丼がないことですね。デフォルトで漬物だけではなく、味噌汁もつくのがポイントです。こちらが安田屋秩父店のわらじカツ丼2枚入りです。小鹿野本店のカツと形が違うのにお気づきでしょうか。それもそのはず、安田屋秩父店のカツはヒレカツなんです。2枚が綺麗に重なって提供されますので、1枚は蓋の上に避けていただきましょう。ヒレカツは柔らかく簡単に噛み切ることができます。味の傾向は似ているのですが、秩父店の方がヒレカツの分軽めな印象。ご飯にしっかりタレが染みているので、1枚でも十分楽しめるのは同じですね。味噌汁と漬物がデフォルトなのは好印象。お店の場所は離れていますが、本店と食べ比べるのも面白いですよ。以上、安田屋秩父店の紹介でした。発祥の地小鹿野町には、安田屋だけではなく、わらじカツ丼を提供するお店がいくつもあります。その中で安田屋と並ぶ人気なのが、こちらの東大門なんです。精肉店から始まったこちら、焼肉レストランとなっていますが、今ではわらじカツ丼が看板メニューに。テーブルにロースターがあって、焼肉レストランらしさも感じます。こちら普通のわらじカツ丼もありますが、なんといっても話題性が高いのはメガわらじカツ丼。テレビで何度も取り上げられた
1キロオーバーのメガ盛り丼なんです。ただこれシェアも可能だし、食べきれない時には持ち帰りもできるサービスメニューでもあるんですよ。他にもわらじかつを使ったカツカレー的なものもあったり、チーズが入ったものなどもあってバリエーション豊か。ライダーに優しい街を自負する小鹿野町らしいライダーズ飯なるメニューも。そんな中から今回紹介するのはやはりこれ。こちらが焼肉レストラン東大門のメガわらじカツ丼です。カツがリアルなわらじみたいな大きさですね。箸で持とうと思いましたが重くて残念。ちなみにこちらのカツ、一枚肉ではなくロースやもも肉を一部重ねているとのこと。飽きないように部位も変えているそうです。かかっているタレは甘辛くて豚肉との相性が抜群。ご飯への染み込みが適度で、ご飯が舌をリフレッシュさせてくれます。これは量を食べるときには嬉しいですね。付け合わせは漬物とわかめスープ。ところどころに焼肉レストランらしさが垣間見えます。スプーンがついてくるのもポイントですね。こんな風にカツが簡単に切れるので、ご飯とカツを一緒に食べることができます。カツとご飯を別々に食べるのとはまた違った味わいが楽しめますよ。さてそろそろ半分なのですが、お腹はすでに普通のお店で一杯食べたくらいの感じですね。完食できそうではありましたが、美味しく食べた方がいいと思って持ち帰りを選択。追加料金なしでお店の方が包んでくれました。家で食べても美味しかったですよ。こちらは店名にレストランとつくだけあって、家族連れで訪れやすいのもポイントの一つ。以上、焼肉レストラン東大門の紹介でした。続いてはもう一つの秩父名物丼と組み合わせて楽しめるお店を紹介。夜には夜景も綺麗な秩父市内を見下ろす小高い場所にあるのが、こちらの和食と豚味噌丼新畑です。店名からもわかるように、わらじかつ丼と双璧をなす秩父名物丼の豚味噌丼がいただけるんですよ。ちなみに秩父駅前にも支店があります。いろいろと気になるメニューが揃っていますが、一番人気なのが豚味噌丼とわらじかつが両方楽しめる秩父名物ダブル丼とのこと。他にも味噌ポテトやしゃくし菜など秩父名物がメニューに並んでいますね。今回紹介するのはこちら、秩父名物ダブル丼の大盛りです。並盛りがわらじかつ1枚、大盛りになるとわらじかつが2枚となり、豚味噌も 1.5 倍なんだとか。わらじなんだから両足分必要でしょってことで大盛りを注文してみました。いや、このわらじかつ1枚が大きいですね。かなり食べ応えがありそうです。わらじかつは大きさもですが、ずしっとくる重さがあります。カツの厚さもそこそこありますね。ただ口に入れにくいってことはないので、早速いただいてみましょう。甘さ控えめで醤油感の強いタレ、そのタレとの相乗効果もあってクリスピーな衣の香ばしさが印象に残るわらじかつです。わらじ両足分にこだわらないで並盛りが無難で食べやすいかも。カツの対比場所がないので、カツを1枚食べ終わるまでご飯を隙間から食べる形になりそうです。ご飯へのタレの染み込みは少なく、固めに炊かれたご飯も美味しいですね。豚味噌焼きは自家製の合わせ味噌に漬けた豚肉を炭火で焼き上げたもの。こちらもご飯が進む味付けなのですが、こんな感じ。大盛りを食べる際は小皿か何かもらってカツを待機させる場所を作るのをおすすめします。付け合わせは味噌汁と秩父名産のしゃくし菜漬け、プラス200円で秩父の野菜を使った特製豚汁にアップグレードできます。豚味噌焼きの部位はバラ肉やロースなど複数部位が楽しめますよ。
ロースは適度に感じましたが、バラは染みやすいのか味噌の味が強め、ご飯がどんどん進む味わいですね。わらじカツは大きいこともあって2枚だと少しヘビーに感じます。そして何よりカツが1枚だとご覧のようにご飯も食べやすいです。間にご飯が挟まると舌がリフレッシュされるためなのか箸が進みますね。カツを1枚食べ終えるまでご飯を食べるのに苦戦しましたが、結果としては秩父名物を両方食べられて大満足です。ごちそうさま。以上、クオリティの高いわらじカツと豚味噌焼きが両方楽しめる和食と豚味噌丼チンバタの紹介でした。次も秩父名物をダブルで楽しめるお店を紹介させていただきますね。そんなお店が秩父神社の裏手にあるこちら、そばどころ大村です。こちらでわらじカツ丼と一緒にいただきたいのは秩父名物のくるみつゆを使ったそば。おすすめメニューのわらじ丼盛りそばセットに追加のくるみつゆをプラスして注文しましょう。平日のランチタイムのみわらじ丼のミニサイズがありますが、基本丼ぶりはフルサイズのみ。わらじ丼だけではなくそばやうどん、天丼などもあります。こちらがわらじ丼盛りそばセットにくるみつゆを追加したもの。くるみつゆだけではなく通常のつゆもついてきます。ちなみにこちらのお店ではわらじカツ丼ではなくわらじ丼と呼んでいるようです。薄めで大きいのが特徴のわらじカツにしては厚みもあって俵型に近い形状のカツ。そしてわらじカツ丼としては珍しいソース味なのが最大のポイントですね。とは言っても単純な洋風ソースではなく、そばつゆと合わせた和風だしも感じるソースです。酸味が少なくて後味に武士系の味わいを感じるのが特徴ですね。カツはソースをくぐらせていることもあって柔らかめでした。こだわってこだわり抜いたそばだと出てきてすぐに食べないとみたいなところがありますが、こちらのそばは肩肘張らずに気軽に食べられるもの。丼と一緒に食べるには逆にいい塩梅だと感じますね。そんなそばは通常のつゆよりもくるみつゆの方が魅力が増す感じ。サラダやそばを合間に食べると舌がリフレッシュされていいですね。特にくるみつゆのそばとの相性はかなりいい感じだと思いましたよ。セットが一押しメニューとなっていることもあって、カツ丼そのもののボリュームは控えめ。食べられるならくるみつゆをプラスした盛りそばとのセットがおすすめです。ごちそうさま。以上、秩父神社をはじめとする市内散策の際にも立ち寄りやすいそばどころ大村の紹介でした。次はアレンジされたわらじカツ丼を紹介させていただきます。そんなわらじカツ丼があるのがこちらの秩父うさぎ田食堂。近くにあるうさぎ田ワイナリーのワイン直売所に併設のレストランなんですよ。ここではわらじカツとイタリアンとの融合メニュー、イタリアンフレッシュトマトが上に乗ったわらじカツ丼がいただけるんです。また近くの秩父山並みチーズ工房のチーズを使ったメニューもいろいろあります。チーズフォンデュがついたわらじカツ丼もあるんですよ。どちらにするか迷いましたが、お店の入り口のところに写真付きで紹介されていたイタリアントマトマリネ添えを注文。こちらが秩父うさぎ田食堂のわらじカツ丼イタリアントマトマリネ添えです。味噌汁と漬物がついてくるので、メニューでの表記はわらじカツ定食となっています。上にはたっぷりのトマトマリネ、彩りも綺麗で美味しそうですね。カツを置く皿がついてきたので1枚そちらに避けておきたいのですが、下のカツを抜き取ってみます。カツはわらじカツらしい薄くて大きいもの。パン粉の細かさも相まって全体的に柔らかい仕上がりになっています。では1枚避けといてっと。で、
かぶりつこうと思ったのですが、このままかぶりつくと上に乗ったトマトをこぼしそう。それに2枚目のカツを食べる時の分も残しておきたいし、と考えた結果、カツとトマトを別々に食べることに。カットされてるカツなら問題ないですが、1枚になっているカツだと一緒に食べるのは難しいですね。赤ワインやバルサミコ酢が使われているというタレは柔らかいカツにぴったり。ご飯との相性も違和感はないですね。合間に味噌汁や漬物をつまみながらいただきました。オリーブオイルでマリネされたトマトが甘くて爽やか。カツとの相性も良くて美味しかったです。ごちそうさま。機会があったらチーズフォンデュの方も食べてみたいですね。以上、イタリアンと融合したわらじカツ丼が楽しめる秩父うさぎ田食堂の紹介でした。次もアレンジしたわらじカツ丼の食べ方を紹介させていただきます。そんなわらじカツ丼メニューがあるのがこちら、まさき屋です。駐車場を示す看板にはうどん、そば、定食としか書かれていないのですが、こちらにはこの通りしっかりとわらじカツ丼との文字が。では早速訪問するとしましょう。このまさき屋にも先ほど紹介した秩父神社近くの蕎麦所大村同様、蕎麦とのセットがあり、秩父地方の名物くるみつゆに変更可能です。しかし今回紹介するのはこちら、わらじかつまぶし。なんでもまさき屋オリジナルなんだとか。注文はタブレットで。わらじかつまぶしを一つと。こちらがまさき屋のわらじかつまぶしです。簡単に説明すると、うなぎのひつまぶしのように茶碗に何度かに取り分けて味変しながら楽しむものですね。取り分けやすいようにカツはあらかじめカットされています。その点、わらじかつらしさが今一つに思われるかもしれませんね。最初の一杯はそのまま食べて、わらじかつ本来の味を楽しみましょう。カットされていない大きなわらじかつだと、カツとご飯を別々に食べることになりますが、この食べ方ならカツとご飯を一緒に食べられますね。甘さ控えめのタレ、カツへのかかり具合も控えめであっさりしています。2杯目はとろろをかけていただきますよ。ベースがあっさりしているためか、とろろと味の上で喧嘩することなく美味しくいただけました。とろろそのものの味わいもいいですね。この食べ方気に入りましたよ。最後の一杯は薬味を乗せてっと。その上からだし汁をかけていただきます。甘さ控えめなタレとだし汁との相性もよく、さらっとしつつコクのある一杯が楽しめましたよ。ごちそうさまでした。わらじかつまぶしは重くなりがちなわらじかつ丼をあっさりと楽しめる食べ方ですね。以上、まさき屋の紹介でした。わらじかつのアレンジでもう一つ簡単に紹介しておきます。西武秩父駅の目の前に日帰り温泉施設祭りの湯というのがあるのですが、そこに併設されている祭り茶屋というテイクアウトコーナーで買えるのがわらじかつバーガー。これがなかなか美味しかったんです。カツとパンの相性はカツサンドで証明済み。甘辛いタレだって照り焼きバーガーなどもありますから合わないわけはありません。この時もわらじ両足分ということでカツ2枚のダブルを購入したのですが、カツ2枚でも柔らかくてほんと最高でした。近くに行ったら試してみてくださいね。以上、祭り茶屋のわらじカツバーガーの紹介でした。変化球のようなメニューが続きましたが、最後は王道のわらじカツ丼で締めようと思います。そんなわらじカツ丼がいただけるのがこちら、パワースポットで有名な三峯神社の前にある大島屋です。具体的にどんな場所にあるかというとこんな感じ。
本当、三峯神社の鳥居前に店を構えています。西武鉄道の CM で吉高由里子さんや土屋太鳳さんがわらじかつ丼を食べているシーンがあるのですが、実はあれ、この大島屋のわらじかつ丼だったんです。メニューはこんな感じ。セットはありませんが、ここでもくるみつゆそばと一緒にわらじかつ丼を楽しむことができます。店内も明るくていい感じ。こちらが大島屋のわらじかつ丼です。蓋をオープン。丼からはみ出すくらい大きなカツ、わらじかつ丼らしいですね。そしてなめこの味噌汁と漬物がついてきます。テラス席はこんな感じ。 CM に使われるだけあって、秩父の山々が見えるロケーションの良さが最高です。カツはタレをくぐらせていることもあって少し柔らかめ、とはいえちゃんとサクサクの部分も残っており、噛み切りながら食べるカツとしてはメリットの方が大きいと思います。蓋の上に1枚待機させて早速いただくとしましょう。カツは簡単に噛み切れる柔らかさ、そのカツがまとっているタレは天丼のつゆにも似た甘辛い丼つゆ、このタレが染みたご飯だけでもパクパクいけちゃう美味しさです。揚げ物なので重くなりがちですが、ついてくるなめこ汁の塩梅が絶妙。舌をリフレッシュさせつつ景色を見ながら味わうわらじかつ丼は最高です。1枚食べたらまたご飯の上に乗せてっと。お腹に余裕があるならくるみそばも一緒にいただきましょう。三峯神社の参拝のお供にぜひ。ご利益のある神社とカツの組み合わせ、縁起がいいじゃないですか。ごちそうさま。以上、三峯神社の鳥居前にある大島屋の紹介でした。いかがでしたでしょうか。今回は埼玉県秩父地方の名物カツ丼、わらじかつ丼の特集をお送りさせていただきました。紹介したお店以外にも道の駅や日帰り温泉施設など秩父エリアではいろいろなところでわらじかつ丼を楽しむことができます。しっかりと地域に根付いているわらじかつ丼、カツ丼は数ある丼物の中でもご当地感があって面白いです。皆さんも秩父を訪れた際はぜひ食べてみてくださいね。今回も最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録とグッドボタン、そしてコメントなどいただけると嬉しいです。ではまた次回の動画でお会いしましょう。